アニアセヨニーケイです。今日はですね、本郷三丁目という文京区に来ております。まあ、文京区の中でもどこなのかもちょっとそれすらも分かんないぐらい初めて降りた駅なんですよね。で、そんな場所で今回はユッケジャンを食べに行きたいと思います。なんかすごい大通りに面したお店にあるみたいなにもかかわらず、全然外観は目立ってなくて、あ、こんなとこに韓国料理屋さんあるんだって気づくのは本当に知っている人しか知らないようなお店なんですよね。そこのユッケジャンがすごく好評で、それを今回食べに行きたいと思います。お店自体もなかなか評価良くて、本郷三丁目には韓国料理屋さんがそこまで多くなくて、このお店はとても貴重だっていうコメントもね、見受けられました。本当にここどこなのかも本当に分かってなくて、順天堂大学っていうのだけ聞いたことある、こちらです、野田寺さんです。それでは早速カチャー。店内すごく昔ながらの喫茶店みたいな店内してて、本当に古びかしいって感じがします。ランチメニューを見ていきましょう。だいたい850円の料理が多くて、ビビンバとかになってきたら900円になってくるのかな。ユッケジャン定食、今回こちら食べて、ハーフサムゲッタンもなかなか美味しそうでした。これと迷いましたね。あと季節限定でおでんもあるみたいで、ランチになかなか種類も豊富にあるんだなって感じです。おでん美味しそう、普通に食べたい。そしてユッケジャン定食の登場です。おかずが4品ついてきて、ご飯と、これで850円はなかなか安いですね。量も多そうだし、結構ね、量が入ってるんですよね、これ。普通のユッケジャンよりかは多めに入ってるんじゃないかなと思ってて、かつお米もすごく多くて、お腹いっぱいになりそうなランチ。チャラマッキスミだ。こちらのユッケジャンは、ピリ辛で熱々で美味しいって書いてあって、それを期待して来ております。で、飲んでみて評価通りに本当に結構いい辛さでしたね。この日が本当にめちゃくちゃ暑くて34度ぐらいあったんですよ。その暑い日ね、この辛い熱々のユッケジャンを食べるのがすごく楽しみだったんですよね。暑い日ね、辛い熱いもの食べたら元気になるかなと思って、まあめちゃくちゃ汗かきますけどね。でもそれぐらい、なんだろう、汗すごいかいても美味しい美味しいって食べれるぐらいの味をこのユッケジャン持ってますね。スープはまあ辛いっていうのもあって、その牛肉の旨味なのかなっていうのが出ていて、すごくコクが深い味わいになってて、かなり美味しく飲めますね、スープ。あと今キムチ食べたんですけど、キムチがなかなか美味しい。ここおかず美味しいんですよね。ケランチムじゃなくて、卵焼きとかキムチ、あとマカロニともやしナムルが出てくるのかな、これもやしナムルですね、が出てきて、その4品あるんですけど、4品ともおかずすごく美味しくて、やっぱおかず美味しい場所は当たりだなっていう、もうこれは決め手ですね。で、このお肉あるじゃないですか、ユッケジャンに入ってる。このお肉が繊維ゼロの、このトロットロの溶けるようなお肉だったんですよね。どこの部位なのかちょっとわかんないんですけど、本当あの噛むっていう行為がいらないほど、もう柔らかすぎるお肉なんですよね。それが口の中で入れた瞬間に、まあ、溶けるような感じになるんですよ。で、おそらく油もたっぷり入ってるんじゃないかなと思ってて、その油が口の中にジュワーっと広がる、そんな現象が起きてました。いや、めちゃくちゃ美味しくて、これお肉めちゃくちゃハマりますね、ここ。まあ、お肉っていうかユッケジャンのお肉ですかね。かなりその部分が高評価だなって思ってて、あともう一点、野菜がすっごいシャキシャキなんですよ。ユッケジャンの野菜なんですけど、キムチではなくてもやしか、もやししかめちゃ見えないんですけど、今もやしにしましょう。もやしがめちゃくちゃシャキシャキなんですよ。すごく歯ごたえ良くて、でも野菜みずみずしいというか、野菜臭さっていうのか、なんか野菜のみずみずしさは別になくて、そのユッケジャンのスープをすごく染み込んでて、味も出てる。でもシャキシャキで歯ごたえあって美味しくて、食べ応え抜群ですね、このユッケジャン。熱くて熱くてたまんなかって、結構汗かきながら食べてたんですけど、それでも止まらないぐらい美味しいですね。このもやし、このもやしがね、本当にシャキシャキで、僕自分であんなもやしをシャキシャキにできる自信ないですね。もやしって普段からシャキシャキなんですかね。いや、そんなことないですよね。あ、でもキムチに関してもすごくシャキシャキだったんですよね。キムチもすごくシャキシャキしてて、で、かつキムチがすごいみずみずしくて最高です。ご飯ともすごく合いました、ここのキムチ。こんな感じで料理本当に評価高いんですよね。僕の中でもすごく評価高くて、かなり値のお店を引いたんじゃないかなって
感じております。でかつ料理だけじゃなくて、あの店員さんがすごい面白い方なんですよね。ホスピタリティが高いっていうよりかはすごく気前が良くて、まあ、それがホスピタリティ高いっていうことなのかな。写真撮っていいですかって、料理の動画とか写真撮っていいですかって聞いた時も、もう全然バンバン宣伝しちゃってください、僕も写っていいですかっていうコミュニケーションされるぐらいすごくフレンドリーなんですよね。まあ一緒に写真撮ったりすることはなかったんですけど、それぐらいフレンドリーだからお客さんの中でも常連さんがいるのがすぐ分かりましたね。お客さんに、あ、今日はあれにしますかみたいな、今日もこれ食べますかみたいなコミュニケーションを何組か取ってたんですよ。あれですね、あれみたいな。何そのあれって、すごい常連さんが通うための用語じゃないですか、あれでお願いします。それぐらい一人一人のお客さんをしっかり覚えてて、かつ食べるメニューも覚えててって、なんか本当にバーのマスターみたい。まあ、常連さんっぽい人たちは皆さんこの近くの会社で働いているサラリーマンの方々かな、が多分来てるんじゃないかなって思います。なので、まあ本郷三丁目で働いている方々にとっては、この韓国料理屋さんはすごく重宝できる場所になるんじゃないかなって。何回も何回も来てるような常連さんにはコミュニケーションをしっかりとってて、あのキムチ大盛りに行きますか今日もみたいなコミュニケーションしてたんですよ。出てきたキムチが本当に大盛りで、わあすごいいいなと思って見てました、僕。だからここもし近くで働いてる方々がいれば、ここに何回か行った後にキムチとか大盛りにできますかっていうコミュニケーションをしてみたら、ランチキムチ大盛りにしてくれるかもしれないですね。おかずは何かしらなんかプラスアルファで出してくれるかもですね。なんかそういったすごいいいコミュニケーションができるフレンドリーでかつアットホームな韓国料理屋さんだなって。ちなみに、めちゃくちゃちなみにの話なんですけど、ユッケジャンの由来って知ってます？ユッケジャンってなんでユッケジャンって言うんだろうって思って半年前ぐらいに調べたことがあるんですよ。じゃあ昔はユッケジャンは犬の肉を使った食べ物だったみたいんですよね。庶民的な料理だったから、そのユッケジャンの湯が肉で、ユッケジャンが犬を使ったスープっていう意味で庶民で愛されてた料理みたいなんですよ。それが宮廷で出されるようになったんですよね。その時にさすがに宮廷料理で犬の肉を使うのはまずいだろうっていうことで、今みたいな牛の肉を使うようになったんですよ。そこから、まあ、ユッケジャンという名前を残しつつ、肉だけ牛の肉に変えたっていうのが今のユッケジャンみたいです。まあ、もちろん今はそんな文化ないので安心してもらえばいいんですけど、まあ、文化の違いはここで出るなって思いますね。これを拒否するのではなくて、しっかり理解するっていうのがやっぱり大事だなって僕は思います。チャーマゴスミだ。こういう穴場のお店で、かつあまり口コミの数も多くないところ、評価はまあ良かったですけど、数はそこまでなかったので、探求なんですよね、こういうのとこって。冒険入るんですよ。どうだろうみたいな、本当に美味しいのかなって思いながら行くんですけど、いやなかなか評価高かったです。いいところを見つけれましたね。いや本郷三丁目の近くで働いてる方々はぜひここのお店立ち寄ってほしいですね。美味しい韓国料理を食べれるんじゃないかなって感じます。ユッケジャン以外もね、サムゲタンだったソルロンタンなどもすごく皆さん美味しそうに食べられてて、でかつどの料理もすごく量が多かったので、味もそうだけどお腹も満足できるランチを楽しめると思います。それでは今日は本郷三丁目の野田寺さんのユッケジャン定食のご紹介でした。ご視聴誠にありがとうございました。インスタグラムに詳細求めておきますので、ぜひ見に来てください。高評価とチャンネル登録もよろしくお願いいたします。それではまた次回お会いいたしましょう。アンニョー。